はい、どうもです。買い物大好き親父でございます。今日はですね、まあ、早帰りでして、まあちょっと買ってきちゃったかな。2000円分ぐらいね、ちょっと買っちゃいましたけど、あんまり大したもんないんだよな。まあ、とりあえずね、声優に行きたかったね、久しぶりに。最近ちょっと行けてなくて、まあ、ちょっとタイミング合わないっていうのもあったんだけど、最近やっぱりちょっとね、ヤオコーが多めかな。まあ、その他にドラッグストアであるとかね、もう一個別のスーパーもあったりするんですけど、ヤオコーが割とと多めに行ってたような気がします。本当に久しぶりに声優行ってきて、声優行ったのもちょっと理由があってね、まあ、ちょっとね、溶けちゃうんでアイスだけ紹介したいと思います。ちょっと普段見ないやつね、珍しいのがあったんでね、買ってきました。森永のね、ザ・クレープのダース。ダースってチョコレートのやつだと思うんですよね。このロゴっていうか、この文字のデザインが多分そうだと思うんだけど、美味しそうだったんで買って。このクレープのやつも結構好きなのよ。全部税抜きでいきます。128円ですね、こちらね。そしてね、これ井村屋のね、ゴールドアズキバー、こんなのあったわ。こちらがね、いくらですか？119円ですね。これも初めて見ました。両方とも初めて見た。で、これは何かで見たことあるんだけど、雪見大福のプレミアムとろけるミルクですよ。こちらがね、159円、ちょっと高かったんですけど、美味しそうだったんで買ってみました。とりあえず一回この子たちをしまってきます。はい、ってことでね、まあ、声優行った目的が、以前ね、よく買ってた、チキンカツがね、6枚ぐらい入って600円ぐらいだったかな。1個あたりが結構でかかったんで、グラム換算しても、まあ、100グラム100円いかないぐらいだったのかな。いや、まあ安いし、まあ自分だけで食べるのは手間なんですけど、揚げたてなんでね、揚げたてになるんでね、もうサクサクで美味しかったんで、それを久しぶりに食べたくて買いに行ったんだけど、軒並みね、なくなってた。そのチキンカツだけじゃなくて、そのね、同じコーナーのところにトンカツだとか、あともう一個メンチカツだったかな、なんかあったんだけど、その3種類ともなくなってね、サイクロステーキとかそういうのになってた。通常のね、冷凍コーナーにはコロッケとか、違うメンチカツなんかもあったんだけど、私がね、今日買いに行ったチキンカツなかったわ。すごい残念でした。で、その他に、声優のね、この皆様のお墨付きのね、オリジナルブランドのやつ。炭酸水がね、いろいろ期間限定で種類出るんだけど、それをね、ちょっと久しぶりに買おうかなと思って行ったらね、柚子かなんかが残ってるのが少しあったかな。柚子飲んだことあるんで、で、これ懐かしい味わい、メロンソーダっていうのがあったんでね、これちょっとお試しで買ってみました。89円ぐらいだったかな。作ってるところも、聞いたことないとこだね。佐賀県。ちょっとこれは飲んでみます。よくあるっちゃよくあるね。そんなに炭酸は強くない。なんか確かにアイスを乗せて合いそうな感じがするね。まあ、果汁等は入ってないかな。無果汁だね。香料は入ってますね。まあまあかな。まあ雰囲気的にね、ちょっと可愛らしいんで。まあ、今後買うかちょっとわかりませんけどもね。はい。で、炭酸なかったので、ちょっと気になってたこのね、サントリーのスパークリング。高密度強刺激。これちょっと冷蔵庫から出したんで飲めないんですけど、あれ、アルプスの天然水なんですかね、これ。サントリー。79円ぐらいだったかな。アルプス。ちょっと気になったんでね、購入してみました。で、今日はね、粉物が食べたくて、たこ焼き、お好み焼き、焼きそばの3セットを食べたかったんだけど、その中でね、ちょっとお好み焼きにしました。299円かな。私、お好み焼きはご飯のおかずで食べれるタイプなんで、
これを今日食べようかなと思って買ってきました。本当はチキンカツ食べたかったんだけどね。で、こちらね、カリッと亀田の柿の種、新味ですね、夏限定、辛うまネギダレですね、爽やかな酸味。これ1個食べましたけど、美味しかったよ、なかなか。辛いっていうのはね、そんなに強くなかった。柿の種の辛さぐらいの感じ。まあ私、塩ダレとか好きなんでね、またそれとは違う感じではあるんですけど、まあ、なかなか美味しかった。ちょっと残りのはね、パートのお姉さん、お酒飲みのお姉さんにあげようかなと思っております。亀田のね、柿の種の夏系はさ、カレー味がよく出るから、それがね、ちょっと待ちたいところではあるんですけども、後に出ればいいかな、とは思います。はい。これもね、声優ブランドのアーモンドチョコレートですね。100円ぐらいなんで。9個か10個入ってたんだよね。今中身はちょっと減っちゃってる可能性もありますけど、ほんと久しぶりだな。多分声優、でも声優行ってもな、あんまり買い物ないと報告しない時もあるからな、なんとも言えないな。まだね、値段たちょっと高いね。4分の1で55円だったかな。うん。一玉200円切るぐらいだけどね、一玉で買えば。そしてね、久しぶりにちょっとね、もうそろそろ暑いからさ、そうなってくると冷ややっこ食べたいのよ。絹豆腐ね、買ってきました。これも99円ぐらいだったかな。あとちょっと気になるのがね、これ。このね、オリジナルブランドのね、ポテチを出すのよ。で、昔はよく私が好きそうなのは食べてたんだけど、久しぶりに行ったらもうパッケージ自体がさ、ちょっと垢抜けたようなパッケージに変わってたわ。ちょっと食べてみます。これ通常のね、この声優ブランドのオリジナルパッケージみたいのがあって、それを使ってたんだけどね、香りはまあいいよ。 60g ってことなんでね、カルビーとかとは変わらない。まあなるほどね、フライドチキンの味はするわ、ちゃんと。これでもいいな。なんか真ん中のあたりにちょっと焦げ色がついてて、焼き目がついて、なかなか美味しい。まあ前と違ってちょっとね、お値段上がっちゃって、99円なんで、割安感はないけど、味はまあ美味しいです。で、これ水ね。ヤオコよりは高いけど、80円ぐらいだからまあ、安いっちゃ安いかな。で、まだあるんだけどね。声優さんのこちらもオリジナルブランド、基本の木の字キッチンタオル、189円が値上がったのかどうかちょっと覚えてない。最初はね、159円とかだと思うのよ。で、それからちょっとずつ値上がってはいたと思うんだけど、189円になってた。食品用ラップね、30×50。 まあね、正直サランラップの方がくっつきはいいのよ、お皿とかにね。だけど今、30cm×20m とかでも200円ぐらいするから、そう考えると、まあこっちの方がコスパいいかな。使い方によってね、長持ちしますんで、そういうことにしました。で、これね、また会社のお姉さんがね、結婚、甥っ子くんかな?結婚したって言って、結婚式でね、行ったお土産をいただきました。ありがとうございます。いつもありがとうございます。美味しそう、これ。いちごバホククイウイ。いちごバホククイウイ。で、まあ、買い物は以上で、先日ね、コナン62冊あげたのよ。お姉さんの娘さんにね。ほんだら娘さんがさ、別にいいんだって言うんだけどさ、
なんかいろいろ飲み物くれたからね、せっかくなんで記録として取っとこうと思います。ゴゴティーのミルクティー、ミルクティー、私がね高校生ぐらいの時めっちゃ流行ったな。結構好きな人が多くてね、これしか飲まねえつぐらいの感じで飲んでたな。あの当時はその他にリプトンのレモンティーと紙パックね、あと雪印のコーヒー牛乳紙パックの500と、これが結構流行ってて、私はねミルクティーは正直ちょっとね得意じゃないんでこれ飲まなかったんですけど、とにかくよく飲んでたわ皆さん。あ、クーってまだあんの、久しぶりに見た。クー、え、何これ、マスカットかな、マスカット、じゃあ白ぶどうか、白ぶどうとマスカットって、まあ違うんだろうな、品種が違うんだろうね。あ、京都レモネード。イエモン？丸ごと絞ったレモンと蜂蜜。こういうさ、普段買わないようなものをいただけるのは大変嬉しい。うん。自分じゃ買わないけど、人が買って飲むことによって、あ、美味しいじゃんっていうのあったりするからね。あ、これは嬉しいね。内臓脂肪と皮下脂肪を減らす。うん、私がぽっちゃり系って知ってんのかな。結構 いっぱい5本も買ってくれたわありがたいね。お小遣いで買ってくれたのかな。ペプシのね、ゼロカロリーのやつかな。ゼロだね、ビッグゼロ、生レモンですね。ありがとうございます。はい、ってことでね、以上でございます。買い物自体はそんな多くないの、ね、で、え、そんなにいった、でもこれで。これでほんと2000円もいった、まあ、お好み焼きが300円でしょ。まあ、柿の種も200円ぐらいするしな。まあ、税込みしたらそんなもんか。はい、ってことは以上でございます。ご視聴ありがとうございました。買い物大好き親父でした。バイバイ。